どうも、おはようございます。今ね、1月11日の深夜、まだ夜も明けてないですけども、1時32分になっております。だいたい私、この時間に起きて、いろいろと始めるわけなんですよね。柴又でお会いした頃と違ってですね、今ね、私ね、子供がいてですね、奥さんとの間に子供が生まれて、今、2歳になったとこなんですよ。で、まあ、夜はね、ずっと寝てくれてるんですけども、朝起きると、そっからずっとね、私子供のヤマトくんって言うんですけどもね、ヤマトくんと、本当にね、1秒たりともね、目を離さないぐらい一緒にいるんですよね。まあ面白いですね。楽しいですね。もう子育ても、育児も、療育も随分私ね、慣れましたね。ちょっとしたもんですよ、今。私の子育てと家事の両立は。それでですね、FX のことからちょっとお話しましょうか。FX につきましては、FX じゃないや。あ、FX でいいや。FX はね、今ね、115円の448っていうポイントがあって、そこで反転するか、そこを突き破って下にグッと行くのか、レジサポ転換ってやつですけどね。いつものようにそれが出てますんで、まあ反発して上の方に行くのかな、とは思っているんですけども、今現実見ると、突き破って下の方に行きましたね。で、一旦下に行って、それがまた上の方に行ったんだけども、115円の448付近で反発して下の方に行ったという形で、現在は115円の106円です。まあですんでね、私の気持ちとしては反発して上に行くと思ったんですけども、反発せずに下に行った。どちらにしても、115円の448っていうポイントを見つけられた時点で、損はないなと。勝利だなっていうところなんですよ。つまりこのレジサポラインをどのように見つけられるか。これがね、要点になってくるんですよね。まあ、これをね、見つけられるようになるかどうかっていうところが FX の非常に大きなポイントなんで、補助線をね、たくさん引いて、まあ、それで形を見出していく。そして力点って言って、レジサポラインがどこにあるかってことね。まあ、これゾーンっていうふうに理解してもいいんですけども、これをね、いくら見つけられるかってことが肝になっております。FX のことはね、明日の朝またご覧ください。お楽しみに。解説をしっかりさせていただきますんでね。で、それからね、メッセージに動画を配信してくださいましたがってことですね。この個別動画の作り方なんですけども、これはね、非常にね、簡単でですね、スマートフォンがあったな。で、まずね、録画、どうやって撮影をするかなんですけども、このスマートフォンをお持ちだと思いますが、スマートフォンでね、カメラ機能を使うんですよ。カメラ機能ってのがありますから、ここをタップして、カメラがね、起動しますよね。で、インカメラって言って、自撮りができる方向に向けて、で、撮影を開始します。撮影ボタンここにあるじゃないですか。で、撮影を開始しますよね。で、まあなんかね、言いたいこと言って喋った後に、撮影停止をすると、この写真っていうね、アプリの中に動画が格納されるんですよ。今撮った動画がね、格納されます。で、その動画を、今度は YouTube のアプリ。YouTube のアプリに、下にね、この下のところにね、このプラスってのが真ん中にありますから、真ん中に押すと、いろいろなコマンドが出てきます。見えにくいと思いますけどもね、今カメラ反射して。上から2番目の動画をアップロードってボタンがありますんで、動画アップロードのボタンを押すと、さっきの写真の、格納された写真の中からね、今撮った動画をアップロードするために、こうタップをするんですよ。タップをすると、アップロードされます。で、そのアップロードされた後がポイントなんですけども、そのままアップロードしちゃうと、こちらちょっとご覧いただけますか。そのままアップロードしちゃうとね、誰にでも見れるようになっちゃうんで、今、これがね、アップロードしたときに、YouTube の、何ですかね、ブラウザって言うんですけども、ブラウザから見ると、YouTube の、これ、管理画面なんですよね。通常は見ることができません。これはログインして、動画を作成した人しか見ることができないんですけども、一番上見てください。悦子さん、心機一転って書いてるのが見えると思います。これね。わかります?で、ここから、公開設定ってあるじゃないですか。公開設定。ここのね、限定公開にしてるんですよ。で、下はね、公開ってなってるでしょ?この動画は。これ誰でも見れるようになってますね。で、この限定公開のタブのところをこうクリックすると、
非公開なのか限定公開なのかメンバー限定なのかそれとも一般公開なのかってことを選べるようになってます。ちなみにスケジュールを設定って言って、撮った動画をね何月何日の何時からお見せするみたいな設定もできるわけですよ。こういう風にしてね公開設定をします。で公開限定にするとこれは自分がこの人に見てもらいたいなっていうね指定した人だけしか見れないようになってます。まあ、ちなみになんですけども収益化って言って広告をつけたりつけなかったりすることもできるんですよ。一般公開動画には広告をつけてますけども個別動画にはここにも個別動画ありますけどね個別動画には広告をつけてません。まあね広告つけてもいいんですけども直接動画を送った時に広告ついてない方が見やすいでしょ。そういう風にしてますね。これがですんで、このね動画を個人に直接お送りする方法になってます。はい、よろしかったでしょうか。お控えなすってとねそんな感じでなんかねやったような気もしますね。とにかくね右に行けましても左に行きましてもみたいなね工場も多少覚えながら寅さんの格好しながらね旅をしましたんで実はあのままね新幹線乗ってね家に帰ったんですよ。まあ、とにかく当時東京に行った時って常に寅さんの格好して行ってであっちこっちでね話題になりながらでまあいろんなニュースに取り上げられたりね YouTuber さんに撮影してもらったりとかそれから柴又であの格好してるとやっぱりね観光客の方が一緒に写真を撮ってくれって来るもんですからね一緒に写真撮らせてもらったりとかねそれから背広をこうその方のところに肩にかけて帽子を貸してですね寅さん雰囲気を皆さんにも味わってもらいながら柴又観光のお役にも立ってるという感じですかね。楽しいですね旅はね。いや今年の年末年始はね男はつらいよの映画がないんでちょっと切ないですね。車虎次郎さん68歳がお亡くなりになった年でこう考えたら随分若かったんだなと思いました。虎さん自身若い頃に片っぽ肺を取ってねでまあいろいろと体を痛めてたところがあったり晩年撮影に際してもセリフがなかなか言えなかったりとか本当に撮影に立ち会うのがすごくきつくってね出番をどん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 減らしていったそうなんですよ。まあ、その代わりね甥っ子の光雄くんっていうのが新しい主人公としての地位を占めてきたっていうところもあったり世代交代するのかなと思ったら、やっぱり「男はつらいよ」は寅さんあっての物語なんですよね。2019年に公開された「男はつらいよおかえり寅さん」これがおそらく最終作50作品目になって最終作になると思いますけども、なんかね綺麗に光雄くんが物語をまとめてくれたなと思います。その後も寅さんの少年時代の話が NHK でね5話連続で放送されたり、なんか昭和はまだ終わらないぞみたいな感じですよね。ちなみにねご存知かなこういう雑誌があるんですよ。私もね動画の中でよく紹介するんですけども昭和40年男まさにね私のために作られた本ですね。懐かしいものがたくさん出てきます。動画長くなって申し訳ないんですけども1980年代ってサーフィンが流行ったんですよ確か。私がだから10代の頃ですね。私はやったことがないんですけどそれからフォークソングが流行ったりとかねこう時計をつける人が増えたりとかこういった革ジャンがすごく売れたり私もこれ憧れて買いましたけどね。なんか悦子さんね母と旅したりね今一緒に過ごしながら思うんですけどもなんかいろいろ懐かしいですね。そしてその懐かしさを一緒に振り返る人がいてくれるってのはいいですね。私たちはねこれからの世の中のことも当然考えていかないといけないんですけどもでもちょっとね人生を振り返ってちょっとこうあったかくなる瞬間とか切なくなる瞬間ってなんかあるじゃないですか。なんかそういう時間も失いたくないなと思いながらの今日の動画でございました。なんかね愚痴っぽくなりましたけども普段私はそういうことをね考えたりするんですよ。なんか昔は良かったとは言いませんけどもでも今はこういう世の中になってねその世の中を私たちも作ってきたわけですよ。
これで良かったんだろうかっていうふうに思うことは多いですね。幸せになるってのはこういうことだったのかな。昭和という時代から新しい時代、平成を見たり、今令和って時代を過ごさせてもらって、その全てに自分が社会の一員として関わってる時にね、この今の令和っていう時代は誰かがもたらしたとも言えるけども、自分で作ってきたとも言えるんですよね。もう豊かになる、そういう国の未来図は描けないんですけども、でもだからといってね諦めるんではなくて、打つ手は打っていこうかなと思いますね。それが FX であれ、ビジネスであれね、出会いであれ、家庭をしっかりと支えていくんであれ、なんかすごくね、皆さんと一緒にもっといい世の中を次の世代にプレゼントすることができるんじゃないかなと思うんですけどね。はい、まあすいません、長くなりましたけどもまたお会いしたらね、コーヒーでも飲みながら昔話しましょう。そしてこれからのこともいろいろと話し合っていきましょう。はい、じゃあメッセージいただきますんでよろしくお願いします。FX の動画の方はこれからね見させてもらいますんで、ちょっとお待ちください。